失敗しないマウスピースいびきコロリン。いびきコロリンはお休み前に前歯で噛むだけ。不思議。睡眠中に外れない。もうこれだけでいびきから解放されます。いびきコロリンの柔らか素材が時間とともに唾液と反応し、歯や歯茎との密着度を高め、違和感なくしっかりフィットして朝までいびき対策。手軽に持ち運べる収納ケース付きで、いつでもどこでももういびきに悩まない。いびきコロリン。